僕の J リーガースカットということで、さささっと、まずサガン鳥栖です。これはちょっと多少いない選手もいます。監督も同じです。次、FC 東京、こちらは監督も同じで、まあちょっと湘南の選手が混じってますがね、適合率 100% なので使ってますということです。はい、次、横浜 FC はこういう感じですね。はい、結構揃ってますね。これは監督も、はい、多分そうだと、ジュビロ磐田、これは監督が違います。監督が違いますということで、これも古巣の選手が多少いますが、まあそんなにね。これ横浜 F マリノス、はい、こちら監督はもちろん違いますけど、あ、庄司選手、これ違いますね。まあこういう感じです。結構強いですね。はい、アビスパですね。アビスパ、福岡で結構揃ってますね。揃ってます。結構監督も多分同じで、川崎フロンターレです。はい、多少、まあちょっと森田選手いないんですけど、エドワードも古巣なんですけど、人がいないんでちょっと入れてますということで、あとはがサンフレッチ広島は全部揃ってますという、すごいでしょうかね。はい、というふうで他にもね、ちょっといろんな揃ってる選手いるんですけど、仙台も名古屋も、清水も結構いる、鹿島、アントラーズ、まあちょっと他の関係でね組めないんですけど、ということで以上ですという